なんだよ。あれがあるんだよ。賢者の石はね、このお城のね、左側の方にね、あるんだよ。わーちょこい。とわいちょわいちょわい。とわいちょわい。うまい。とわいちょわい。とわいちょわいちょわい。この音いいね。とわいちょわいちょわい。